3泊4日のオフグリッド生活が始まります。世界最長やって長いなマジで。ええー、眺めや。こっからはひとみさん家に行きます。オフグリッドの生活してる言うてもうめっちゃ楽しみやね。それがエネルギーを自給自足するっていう生活らしい。まやちゃん、こんにちは。日本語が上手ですね。日本語大丈夫です。すごい。出口ある中に入ってるわ。あ、わかりました。まだ肌感冒です。じゃあ、一応この中でファイヤーつけといたから。めっちゃあったかいですね、本当。ガスも使えるから、よかったら。ちょっとね、持ってきたインスタントラーメンをね、どこでも調理できてないっていう。食べて。すげえ。3人の時はずっとこっちに住んでたんやけど、へぇー、手狭になったから、あっちを旦那が作った。だいぶだいこんな感じで燃えたなってなったら、はい、閉めといたら、はい、このままこのキープ、はい、夜寝る前に、はい、多分いっぱい詰め込んでちょっと燃やして閉めといたら、多分朝まであったかい。へぇー。じゃあ、あ、ありがとうございます。トイレは、はい、その辺で、うん、あ、わかりました。で、台の方は掘って。あー、わかりました、うん、これ、電気ってでも発電されてるんですよね。発電して、で、蓄電してるんですよね。蓄電できへんのな。あ、そうなんです。まあ、パソコン使うぐらいだったら全然。パソコンはな厳しそうですか。いや、僕一応バッテリー持ってきてるんですよ。バッテリーなくなったら、チャージアップはできると思うんだけど。おー、わかりました。私の家の方やったら、もっとでかいバッテリーがつながってるから。てか、明日旦那が帰ってきたら、はい、そうですね。ありがとうございます。最高ですね。あったかいって最高ですね。テントやろ。ずっとテントで、はい。旦那さんが家作ったってすごいな。すごい。これ旦那さんが作ったんですか。ボックスを買って、はい、中は全部。あ、うん、なるほど。壁貼って、天井貼って、ただのだから鉄の箱やったのを全部旦那が。感動してますよ。手狭ですから。いただきます。どうぞどうぞ。おやすみなさい。あ、おやすみなさい。てな感じで3泊4日のオフグリッド生活が始まります。この最高な5つ星ホテルで寝ます。おどす。ベッド最高。ほんで暖炉あったかい。洗濯するから服一式借りたわ。これや。来た。3ポンド。いただいた3ポンド。洗濯させてもらえない。オッケー。この靴下俺これしかないね。あのくるぶしソックスはねんけど、寒いし履かれへんや。チャリンコ越えてたら暑いから思ったけど、余裕で寒かった。割ってみますか。割ってみます。このまま一気に。うん、一気に。おお。結構楽しいですね、これ。なんか綺麗に割れた。よっしゃ。これはうまい人や、一回でもバンバンいく。でしょうね。お風呂を沸かすということで、ここに薪を入れて。ああ、なるほどね。あの屋根から旨味を溜めてるんですね。へぇー。1000リッター。何日ぐらい雨降らんかったらやばいんすか。まあでも夏はほらもっとお風呂入るから。あ、冬は海水が少ないけど、うんうんうん、夏は厳しいから2週間降らんかったら気持ち焦ってるから。水ないとか。じゃあ、さっき汲んできた雨水入れます。うわぁ、やっぱり。もしかしてソックスない？ソックスね、まあ、ないっすね。いや、あるんすけど。やったー、もらいました。ありがとうございます。ついたら増やしていくと。はい、OK です。
バスタブってめっちゃ水入るんですよ。で、あとは熱湯を入れて、そうですね、うん、お風呂も炊き上がるの今から2時間ぐらいかかるって言ってたから、今から子供を迎えに行くはる言ってて、今その間の動画編集する時間やねんけど、マジでこのオフグリッド生活ってめっちゃいいな、ほんま。もちろん自然の中やから空気も綺麗やし、まあ電気とかもう全てがそうやん、大変やけど、生活の中で当たり前のことがものすごいありがたく感じれるし、家庭が明るいっていうか、家庭がいいからやとは思うけど、子供たちもめちゃくちゃ幸せそうやから、理想やな、いいなと思う、ほんまに。こうなんだよ、すげえな、工具箱やん、これでやった。なんか作れるの、それで。これだしにくい、硬いな、これ。あ、これだよ。いや、すごいですね。熱湯ちょっと入れすぎてって、いや、まあ水足したんですけど、あ、こんな、なんすかね、熱いお湯ってすごいんやと思って。いや、本当だって蛇口ひねって熱いお湯出しても、うん、あんな熱湯出ないじゃないですか。お風呂って。そう、なんかほんまに銭湯のお湯だ。うん、そうですね。イングランドの水道、ハードウォーターやから。うん。泡立てこれレインウォーターやから軟水で肌触りと、あ、確かに。で、なんか水にヒノキの匂いっていうか木の匂いが染み込んでて、ほんま温泉行ってるでしょ。めっちゃ良かったですね。あなたが作ったこれ、ジョニーさんと一緒に薪を配りに行きます。覚えてた。そう、ああいうメンバー話しとったらおもろいな、やっぱり。とりあえず配達先に着いたな。マジすげえな。さあ、ほんなら次の配達行くで。俺の仕事はあの釘を刺す。ランチ。ベーコン and egg。うんうん。English style 弁当な。English 弁当ね。これ。Very important。働いたな。あの釘を刺すのはめっちゃ大事やからな。カービンってこれが。チェーンソーでこんなん作れんねんて。はい。ハロー。はい。毎週土曜日やってんの？今、アスイクがギターしてます。ダメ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 。これ YouTube になるから、ちょびっとだけは入ってるけどね。ちょびっとだけはダメダメピッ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 。こっち来て。ハンバーガー最高かよ、これ。バーベキューしてます。いいや、いいカメラマンしてるわ。いろんな人がおります。今はちょっと暗いけど我慢してる。朝行くとファイヤー見える。朝行くとファイヤー見える。朝行くバリ盛り上がっとるやん。朝行くハハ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 。今日が最後の夜です。今日のバーベキューもピークに楽しかったわ。とにかく今幸せやから、まあこの感じのままゆっくり寝ます。
まやちゃんから 50p をドネーション。ありがとうございます。写真撮ろうや。はい、ここから勝負ですね、ほんと。よし、バイバイ。バイバイ、ゆかちゃん。バイバイ、バイバイ、バイバイ。じゃあ、お疲れ様でした。いってきます。1日1ポンドなんでも屋の広告からインスタフォローしてくれて、で俺が旅行くっていうので DM もらったっていう経緯があんねんけど、ネット上で言ってみるもんやなと思うし、ちょっとほんまいい思いしすぎてるわ。オフグリッド生活っていうのを初めて体験させてもらって、すげえな思った。どこの家でもさ、大抵風呂場で蛇口切れたらそんだけの水が出てくるし、日本のいいマンションやったらボタン一つでなんて沸かしてくれるわけよ。でもいざ電気がなくなったり災害とかで送電がストップされたら、それも全部なくなるわけやんか。めっちゃ脆弱やん。やけどああいう環境で日々生活をしてるっていうのは、生きてるっていう感じを日々実感できんちゃうかな。いつか俺もああいう森の中でオフグリッド生活してみたいなっていうのを今回の滞在で思わせてくれたな。こうやってたくさん与えてもらった分、ここからどんな大きな壁が来ても乗り越えてみせようと思います。俺が行こうとしとった大学や、殺人以外やったら何でも OK みたいな、何のためにやってんやろっていう気持ちがちょっと今。 Yeah, you've been arrested before? ちょっともう罰金やわ。チャンネル登録、チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。